Yes. 眉毛。こんばんは皆さん。眉毛はこんな感じです。火事です。難しいね、眉毛描くのね。さあ、次マイマスカラどうしようか、いらないかな。いらない気がするな。このみこ、探し物が見つからない。まあいっか。じゃあね、今日ね新しいものをね使ってる。昨日買ったやつを使いたいんです。昨日買ったやつ、これをねどうしても使いたくて。嬉しい、使えるのが。あー幸せ。新しいの使うのいいよね。できるよ。はい、幸せです。ハイライト、いい感じなんだけど、ちょっと仕事サボってるの？ダメだよ。ダメだよっていうのだったのかな。ありがとう、でも見に来てくれて。もうちゃんとありがとね。メイクはするよ。新井さん、あ、そうか、新井さんはこれやってないかもしれないね。確かに、やってないかもしれない。どうかな。したら軽くマスカラして、とりあえずは軽くしとけばいいかな。さあマスカラの出番だ。のりもりこの髪の毛覚えといてね。上がれ。お、いい感じじゃん。
いい感じ。はい、まつげ上がりました。わ、卒業したのかもわからない。アライパイセンはね、一応アップ側を卒業されているんですけど、でも個人で活動はされているので。ワースターさん、あ、そっか、ラスト曲、君を、ちょっとドキドキしちゃうな。こんな感じです。じゃん、こんな感じ。誘うわけないじゃん、あいつも噛み合わない。よいしょ。え、めっちゃいいじゃん。え、とてもいいです。とてもいいと思います。今日の歌人のスケジュールはコーディングって感じ。あとね、まだ言えない、これはね、明日にはみんな気づくと思うけど、もう一個あるよって、楽しみだね。涙袋も書いちゃおうかな。そう、今日新しいアイシャドウにしたから、このアイシャドウね、結構頑張って使っております。これにしようかなーって。あー、めっちゃ可愛いじゃん、これすごーい。インサイドにありがたき。またメイクあるとだいぶ違うね、私的にはすごく違く感じる。あ、コットンさん初めてだって。うわー、ありがとうございます。言えない、お肉、お肉って言ったっけ、あれ言えないというか、明日言うよっていうものがあるね。今日のスケジュールは明日言おうか。お肉って言った言ったっけ、あれ言ったかな。めっちゃ面白い、お肉。こんな感じ。じゃあ、ボーリングしたい。ボーリングってね、あんますることないよね。家族で2年前ぐらいに行ったけど、お仕事で1回やったか、この間。
うん。二期みんなでボーリング大会楽しそう。ね、できたら楽しそうだね。ね。いいんじゃない。私泳げない。クロールすらできないけど。はい、ということで歌人の顔完成です。見て、前髪かわいいね。かわいいね。じゃあ。化粧セットを作ろう。この前髪がしばらくこのままだけど、何が必要？見て、前髪面白いでしょ。こっから前髪やなきゃいけない。めっちゃ面白いね、前髪。じわじわ。ほい、そしたらアイロン。ということで、あれ、道映ってない。ライブのチケットが7月15日、間違えた、7月22日のライブのチケットが今発売中です。すごい落としてしまった。発売中です。皆さん、ぜひゲットしていただけたら嬉しいです。よろしくお願いします。はい、じゃあ前髪やっていこう。大真面目に前髪やっていくからね。そんなに言っても大きくやらなきゃいけないことはないけど、ちょっと伸びるくらいかな。こうだね。で、こんな感じ。はい、オッケー。
ねかけて。いい感じ。よし。オッケー。今日はピアスとかしてないけど。ファックス。めっちゃいい感じ。盗撮画像みたいって確かに確かに、ね、ちょっとこれじゃこれはね、いい感じ。じゃあワックスで。はい、完成です。今日はこんな感じで一日を過ごしたいと思います。どうでしょう、めちゃめちゃいい感じだね。今日はふわっとさせたいのでスプレーもかけていこう。感じ。はい、完成。ショートカットのあやです。今日はこんな感じなので7班今日の1日頑張る魔法ってことです。終わり。ラジのどうでしたか。梶島の メイク動画でした。メイク動画っていうかあれだよね、メイク配信でした。でもバック持ち物やっちゃおうかな。よし、持ち物入れちゃおう。まあいっか。ハブク祭りありがとう。ゴーラいったわ。ありがとうね。荷物入れようと思ったんだけどやめた。あとでゆっくりやろう。それでは最後までご覧いただきありがとうございました。一夜大井さん、品川さんも祭りでありがとうございます。それではまたお会いできるの楽しみにしています。では、お手会いしてく、せーの、
以上です。またお会いしましょう。バイバイ。じゃあね、またね。できます。